くり推進課からジオパーク紹介番組の放送についてお知らせします。本日夕方6時54分からアイテレビで四国西洋ジオパークのミニ番組空中散歩が放送されます。本日夕方6時54分からアイテレビで四国西洋ジオパークのミニ番組空中散歩が放送されます。ぜひご覧ください。